35歳からのビミシム、ビミシムレッスン TV オンライン特別企画、一問一答、オートキャドマスターへの道。ビミシムレッスン TV オンラインは、こちらの YouTube チャンネルで、オートディスク製品のオートキャドとデビットを中心に、便利な使い方、パソコンのトラブルの解決方法などをお話ししています。ビミシムを使いこなすことに的を絞ると称してお話をしています。線分のポリライン化というのがあります。どうするのかというところなんですが、一筆書きの状態にしたいというところになっています。この線分ですね、線分があります。で、この線分をつないだ状態にするというところなので、ちょっと手を加えます。面取りをし、面取りをします。そうしましたら、寸法の中にあります、ここにですね、結合というのがあります。で、下に線分を選択します。そうすると、このように一筆書きの状態に変わります。このような時にですね、ソフトのご質問が多いように思います。ビミシムレッスン TV オンラインのお問い合わせは LINE でお受けしています。いかがでしたでしょうか。本日のビミシムレッスン TV オンラインはここまでとさせていただきます。また次回お会いできますことを楽しみにしております。スノーオータムでした。